はい、皆様こんにちは、ターさんです。今回はですね、カメラ紹介をしたいと思います。やっと手に入れました。あ、もう見えちゃってる。あ、見えちゃってる、見えちゃってる。ちょっと。初歩的なミス。めちゃくちゃかっこいいです。もう、よだれ出ちゃうぐらいかっこいい。早速ご紹介したいと思います。今回僕がご紹介するカメラは、こちらです。じゃん。ペンタックス。MX1。 はい、もうかっこいい。もうかっこいい、この時点でね。もうやばい。このカメラ、ご存知の方いらっしゃいますかね？僕のまあ勝手な解釈なんですけど、ペンタックスがもうマジ本気でコンデジを作りましたっていうカメラだと思ってます。内容としては、まあこのカメラの概要と、スペックと、で、ちょっと手元の方でより近く、このカメラのね、本当にデザインを見てほしいので、手元の方でね、操作性とかその辺も踏まえてお届けしていきたいと思いますんで、ぜひね、最後まで見ていってください。マジでかっこいいよ、これ。わかるかな？まずこの蓋、レンズキャップ。これ、聞こえます？このレンズキャップ、多分純正のじゃないと思うんですけど、聞こえるかな？金属製なんですよ。そう。これめちゃくちゃかっこよくない？前のオーナーさんがこれめちゃくちゃこだわってるんですよ。この金属製のレンズキャップもそうだし、これね、もう言っちゃう。もうこれ、わかります？これ、このエイジング加工っていうの。うわ、もうマジやば。これわかります？もうお分かりの方いると思います。このカメラ、上下のカバーが真鍮なんですよ。はい、もう優勝です。もう優勝ですよ。真鍮ですよ、このカメラ。ないよね、こういうザ・道具感みたいなカメラ。もう出てこないんじゃないかなと思ってるんですけど、こちらのカメラ、2013年に発売されたペンタックスの MX1 というコンパクトデジタルカメラです。コンデジですね。いわゆるレンズ交換ができないタイプのカメラなんですけれども、おそらくペンタックスさんがマジで道具としてのカメラを作ろうっていう、わかんないですよ。勝手な想像でいくと、手に持った感触だったり、高級感、質感とかも物感として、カメラは道具なんですっていう、そういういろんな思いを形にしたカメラだと思うんですよ。もう触ればわかる。もう見ればわかる。まあ、昔のフィルムカメラは真鍮が使われてた時代もあったと思うんですけど、2013年であえて真鍮で行こうぜと言ったね、もうその心意気がもう優勝。マジで。でね、もうこの前のオーナーさんがね、マジセンス抜群で、さっきも言ったんですけど、この金属製のレンズキャップだったりとか、これもね、そうなんですよ。革のストラップとか、このエイジング。これね、自分でやったらしいんですよ。あえて。そう、真鍮ってね、こう削れると地肌が見えて、より味が出るじゃないですか。それをね、あえて味をね、出しといてくれた。もう神。はい、ありがとうございます。それにね、出会えたんですよ。で、色がクラシックブラックと、もう一色シルバーがあるんですけど、ブラックがかっこよすぎる。本当に。後ほどね、手元の方でね、その質感とかも伝わればいいなと思うんですけど、プラス、このグリップもついてました。はい。本来はこのグリップはついてないんですけど、前のオーナーさんがね、多分つけた、だと思います。これマジでかっこよくないですか？で、これ、ここよ。ここ、ああ、ピント合わねえ。ピント合って。ここにね、刻印がされてるんですよ。MX1、ブラス、ブラス。多分、真鍮っていう意味なんですけど、そのね、刻印が入ってたりとかね。もう、好き。どうしようか。今日長くなっちゃうかもしれない。はい、ということでね、今から、簡単にではあるんですけれども、ちょっとね、スペックのお話をしていきたいと思います。こちらね、ペンタックス MX1。まだね、公式ホームページ残ってるんで、
より詳しい内容を知りたい方は概要欄に公式ホームページのリンク貼っておきますんで、ぜひね見ていただきたい。もっともっとね魅力が伝わると思います。じゃあね、スペックのお話をしていきたいと思うんですけれども、まずレンズからいきましょうか。このねレンズ SMC ペンタックスズームレンズ8分11枚、非球面4枚と書いてあります。この4倍のズームレンズが搭載されているわけですよ。開放 F 値が F1.8 から 2.5 の大口径ですよね。開放 F1.8 明るい。有効画素が1200万画素付き。もうやっぱそのラインですよ。で、撮像素子、センサーですね。センサーが 1.7 分の1型 CMOS センサーになってますと。はい。そして最後に、質量ですね。重さが、本体がね、363グラム。バッテリーと SD カードを含めると約391グラムとなってます。やっぱね、真鍮使ってるせいか、ある程度ね、こうどっしりくる感じはあるんですけど、そこがいいんですよ。カメラ使ってます。道具持ってますっていうのがね、たまらなくいいんですよ。はい。それではね、ちょっと手元の方でもっと近く、もっと詳しくね、見ていただきたいと思いますんで、手元の画面に移りたいと思います。はい、ということでね、ちょっと手元の方で見ていきたいと思います。まず外観から見てくださいよ。もう何よりもこれですよ。この上下カバーのね、真鍮ですよ。真鍮エイジング加工がしてあってね、めちゃくちゃかっこよくないですか、これ。この削れてる感じだから、使えば使うほど、まあ、変な言い方すると、ぶつければぶつけるほどこの地銀が出てきて味が出てくるんですよ。こんなかっこいいカメラある？今マジでペンタックスさんちょっと本気出しちゃいましたよね、これ。で、この SR っていうのは手ブレ補正かな、センサーシフト式の、手ブレ補正が入ってます。これもね、よく言われることなんですけれども、このカメラペンタックスってボディに入ってないんですよね。まあレンズにはペンタックスレンズって入ってるんですけど、これフィルムカメラのペンタックス MX には確かペンタックスっていう文字が入ってたと思うんですけど、あえてねペンタックスとは入れないっていう、まあこだわったのかどうかっていうのはちょっとわかんないんですけど、そこもねちょっとポイント高いですよね。で、こっちにね、はい、 MX1、 これ超かっこよくない？これやばいよね。ここにペンタックスって入ってるね。唯一賛否あるのがこのストラップのフック、ホール、なんつうの、引っ掛けるところがカメラのこう前面にあるっていうね、ところが唯一残念なポイントなのかな。僕はあんま気にならないんですけど、これなんでかっていうと、首にかけるストラップをするときに、なんかね、バランスが悪くて、こうなっちゃうらしいんですよね。ちょっとレンズが上向いちゃうらしいんですよ。僕、こういうハンドストラップ、コンデジにはこういうストラップしか使わないんで、全然気にはなんないんですけど。じゃあちょっと電源入れていきますね。これね、起動もね、結構早いんですよ。じゃあ電源オンにします。オン。ほら。早くない？もう一回行きますね。オフにします。オンにします。はい。起動もね、結構早いんですよ。メニュー構成とか操作感については、もうね、この軍艦部を見ていただければね、もうやりやすいですよ。この独立したね、露出補正ダイヤルがあって、モード切り替えがあって、で、このダイヤルも聞こえるかな？そう、結構固めに作られてて、勝手に回ることはまずないです。ちゃんとね、カチャカチャカチャっていい硬さしてます。この辺もこだわったんじゃないかなと思いますよね。で、僕が面白いなと思った機能なんですけれども、まずこのカスタムイメージ。今モノトーンにしてます。はい、リバーサルフィルム。みやびって何？これめっちゃ気になってんですよね。
で、ナチュラルと鮮やか。作例の動画を作る際にはもちろんね、全部試してみます。で、他にはね、 ND フィルターが入ってたりとか、まあ、ディストーション補正、あのね、これ2013年でこんな機能盛りだくさんでいいんですかっていうね、もう今でも全然通用するんじゃねと思う機能が入ってるんですよ。顔検出も入ってるし、まばたき検出とかね、すごいよね。そしてですね、僕がえって思った機能があるんですよ。それ何かっていうと、このチューリップボタンありますよね。まあ、どのカメラにもついてるでしょうよ。これを押してみます。ポン。はい、そうするとね、フォーカスの設定ができるようになるんですけれども、これが標準、これマクロ、1センチマクロね、1センチまで寄れますから。で、この次よ、パンフォーカス。これさ、神ですか。僕写真撮り行くときってほとんどその F 値とシャッタースピードとかでパンフォーカスにして撮ることが多いんですよ。それがね、もう設定、もうこの設定でできちゃうっていうね。これ他のカメラあんのかな、こういう設定。これすごいよね。だからやっぱスナップのこともめちゃくちゃ考えられてる。起動の速さだったり、このダイヤルの硬さだったり、こういうパンフォーカスっていうモードがあったり。フェンタックスさん本気出しすぎですよ。で、もう一個あります。これは他のカメラにももしかしたらあるかもしれないんですけど、こう縦位置で撮るときにカメラを縦にしますよね。やってみます。はい。わかりました、今。そう。この表示がちゃんと縦表示になる。これ他のカメラにもありますかね。ちょっと今まで気にしたことなくて、これでね、え、こんなのできんのと思ったんですよ。このカメラで初めて。地味にすごくないですか？っていうのが、正直びっくりポイントですね。で、このパラメーターが、赤いね、パラメーターが水平器の代わりなんですけど、これがね、かなり繊細というかね、難しいです。このパラメーターを見ながら水平に合わせるっていうのが、なかなかシビアな気がしますね。そしてこのモニターね、チルトしちゃうんだな、これが。はい、ローアングルいけちゃいますよと。ここまでね、ここまでと、ハイアングルもある程度いけちゃうよと。こうカメラを高いところにやった時にどう映ってるかなって見えると。至れり尽くせりなんですよね、このカメラ。9年前にこんなクオリティのカメラ出せるっていうところなんですよ。いや、本当はできたのかもしれないけど、他のね、メーカーさんも。でもね、やっぱこの本気度も売り上げとか、そういうの、コストとか気にしないで、本当にいいカメラ、長く使ってもらえるカメラ作ろうよって。多分ね、当時の、設計者さん、担当者さんは話したんじゃないかなって。もう手に取れば分かりますよ。だって長く使ってほしくなかったら真鍮は使わないですよ、多分。長く使えば使うほど味が出るから、やっぱ真鍮使おうよとなったんじゃないかなって思うんですよね。いや、もっとね、いろんなね、ご紹介したい部分あるんですけれども、1時間でも2時間でも喋れちゃいそうな気がするんで、詳細な情報はぜひね、公式ホームページ飛んでみてください。はい、それでは元の画面に戻りたいと思います。はい、いかがでしたでしょうか。ちょっとね、もうテンション上がっちゃうと駆け足でお話ししてしまうので、内容全然わけわかんねえよって思われたかもしれないんですけれども、何にせよもう道具なんです。やっぱりこの道具感、物感、質感はね、ぜひ味わっていただきたい。本当に素敵なカメラだと思います。で、当時の定価が4万いくらとか、4万1500円とかですよ。定価が。まあ何にせよね、僕はこの真鍮っていうところがやっぱりめちゃくちゃかっこいいなって思ってるんで、もう長く使ってね、多少ぶつけても、そこがね、
思い出になったりとか、あ、ここの傷あの時ぶつけたやつだとかね、そういうのがね蓄積されていくんですよ。疲れてきちゃった、なんかもうテンション上がりすぎちゃって、なんかゼーハーゼーハー言い出しちゃったんですけど、やっぱり道具としてのカメラを味わいたい方、フィルムカメラが醸し出しているあの独特な質感とか、カメラ持ってますっていう感覚をデジタルでも味わいたいっていう方はマジでおすすめします。このカメラ、僕もね末永くこの子と一緒に時を刻んでですね、もっともっと地肌が見えるかもしれないけど、それも楽しみつつこの子と一緒にエイジングしていきます。エイジング年を取っていきたいなって思わせてくれたカメラですね。もちろん写真を撮り行ってきますんで、その時の様子も動画にします。試したいこといっぱいあるんで、1センチマクロ、ミヤビ、リバーサルフィルムとかね、いろんな角度、いろんなモードを試して、その作例も皆様にお届けしたいと思いますんで、楽しみに待っていてください。ということで、この動画がね良かったよって方はぜひぜひ高評価、グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。 Twitter、Instagram もやってます。僕が撮った写真は両方に上げてますんで、ぜひねお気軽に足を運んでいただいて、あ、いい写真撮るじゃんと思っていただいたら、もうフォローをねしていただけたら大変嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。バイバーイ。いやーたまんないわこれマジで。どうしようか。